校舎中泊キャンプチャンネルです。まだまだ暑い日が続く中、皆様熱中症など起こさないようにご自愛くださいませ。私は、涼しい高原へ逃げてきました。前回のキャンプは神さんとファミキャンでした。それ以来、景勝地での車中泊などは行きましたが、なんと、キャンプは2ヶ月ぶりとなってしまいました。8月末には、私事でまた忙しくなるので、お盆が終わった今しかないと、キャンプに出かけた次第です。私の他にも、6組くらいのキャンパーさんが来ておりましたが、誰にも目につかない、一番端っこの林間に来ました。今日は、タープではなくグリーンシートを張ります。1.8×2.7 メートルのやつです。皆様お気づきかと思いますが、ルーフキャリアをつけました。これでタープの設営が楽になりました。ちなみに涼しい高原とはいえ、日中は30度あります。なので設営が終わると結構汗をかきます。喉カラカラです。わらわら。グリーンシートもなかなかいいですね。サイズ的にもいい感じです。
低地より涼しい高原ですが、せっかくなのでスポットクーラーも試してみます。温度計の表示は、外も中も車内温度しか測っていません。車内は 30.4 度あります。時間は14時25分。電源、オン。風量、マックス。29ワット、まだコンプレッサーが稼働してないようですね。188ワット、コンプレッサーが稼働しました。高原とはいえ、日中は暑いです。車内温度、ほぼ変化なし。15分経過。車内温度、ほぼ変化なし。234ワットです。車内温度は変化なくても、吹き出し口付近は涼しい。USB ファンを併用すれば、かなり涼しい。ここで気づいてしまいました。運転席の両側の窓を開けたままでした。メッシュを貼っていたから気づかなかった。ここから暖かい空気が入り込んでいました。かなりの熱風が出ているから、コンプレッサーは効いていますね。車内29度に下がりました。25分経過。車内29度のまま。早く飲みたいので、ここで電源を切ります。わらわら。体感的には、結構涼しかったですね。湿度が下がったからかも。やっと飲みます。
蔵庫で、がっちり冷えてて、うまいです。焚き火の準備。焚き火も2ヶ月ぶり。おにやんまくんたちも、久しぶりの出番。
優勝。誰にも目につかない場所で、秘密基地感満載です。今回はいろいろやらかしてます。一つは、今切っているカレーの食材が多すぎたこと。二つ目は、炊飯用のアルコールの量が多すぎたこと。カレーの食材は、特に肉が多すぎました。3人前はあります。お腹が空いた状態で、スーパーに買い出しに行くもんじゃありませんね。わらわら。
げた匂いがしてました。やっぱり焦げてます。アルコールの量を、15分ではなく、25分くらい燃焼する量を入れてしまったのが、原因と思われます。カレーは、ドロドロとしたやつが好きです。なので、たくさんの量を入れます。冷ややっこよりも、みょうがの方が多いです。やっぱ、夏はこれだな。具材は見えてますが、スープはまだ柔らかいです。カレーをもっと追加しなくては。さっき、手が滑って、1袋6人前のカレーを、すべて入れてしまいました。ドロドロしたのは好きですが、ドロドロしすぎです。塩分高そうですが、マジうまいです。
焦げたご飯でカレーライス。うまいですが、でもカレーの量が多すぎる。クッカーに、カレーがまだまだ残ってます。頑張って食べる、わらわら。散歩して、腹ごなししてからまた食べる。やっと完食できました、わらわら。いつの間にか暗くなっていました。月が雲の切れ間から覗いています。星空は見えそうにありません。暗くなるまで、焚き火をすることすら忘れてました。
穏やかな、いい夜です。車内に入りました。車内は25度。割と涼しいのですが、ちょっと湿気があるのでクーラーをつけてみました。湿気が低くなり、過ごしやすいのですが、ちょっと寒いくらいになりました。クーラーを止めて、USB ファン、2台でちょうどいいです。寝ます。おやすみなさい。おはようございます。天気のいい朝です。今日は昨日よりも暑くなりそうです。まだ5時前なので、太陽が低いです。今日はやることがあるので、朝ごはんなしで、撤収します。
グリーンシートは、使い勝手が良かったです。何よりもコスパ最強です。2ヶ月ぶりのキャンプ。楽しかったなぁ。今度はおそらく、9月。旅車中泊に行こうか、キャンプに行こうか、思案中。それでは、またお会いしましょう。